青き流星 SPT レーズナーに登場する人型機動兵器、スーパーパワードトレーサー。この動画では、SPT に関する詳細な情報を紹介したい。他の SPT の機体解説動画と合わせて見ていただくことで、より SPT のことを詳しく知れるように作らせていただいていますので、よろしくお願いします。人型機動兵器 SPT。本作に登場する人型機動兵器は、総じて SPT と呼ばれる。異星の調査や開発用に作られた装甲強化服、パワードトレーススーツから発展した兵器で、その由来からも用途を選ばない高い汎用性を持つ。また、頭部にコクピットがあるのも SPT の特徴の一つ。おそらく現役の SPT の中で旧式の部類だと思われるブレイバーでさえ、特殊な装備なしで単独で大気圏への突入が可能という強靭さを持つ機体である。なお、 SPT はもともとは地球人の宇宙進出に脅威を感じたグラドス人が地球制圧用に開発した機体であると言われている。諸君、地球人も100年200年前の猿ではない。すでに幼稚ながら他の天体へ進出を果たした科学力を侮ってはならん。 SPT の動力源。 SPT の動力源は燃料と酸化剤を化学反応させて発電する燃料電池である。グラドスでは古くから確立された技術であり、基本原理は地球のものと同様とのこと。通常、燃料電池で使われるものは水素と酸素であるが、グラドスの燃料電池は膨大な時間をかけて様々な素材が試され、より大きな電力を得られるようになり、小型化も進んだ。そのため現在のグラドスでは、SPT をはじめとする各種兵器だけでなく、一般の輸送機や工作機械、建設機械など、様々な機械類の動力源として内蔵されている。現在 SPT に搭載されている燃料電池は発電効率に優れるもので、その 20% の出力だけでも完全停止状態の SPT を再起動させるのに十分な電力量を供給可能と言われているほど。電力は胸部バッテリーから供給され、機体駆動時には脚部パワージェネレーターより充電される。燃料タンクは脚部にあり、燃料の注入はかかと部分から行う仕組みで、コネクターは各 SPT 共通の仕様となっている。なお、バックパックにも予備タンクを備える。 SPT の機体構造。グラドス製 SPT の基本的な構造はモノコックに近く、高強度の素材で成形されたシェル内に駆動装置などが取り付けられている。材質はミクロン単位のファインセラミックとチタン合成を交互に重ねた、各層の境界が分子レベルで互いに融合する傾斜機能材料であり、セラミックの耐熱性、光合成と金属の膠張力、柔軟性を備えている。また、SPT に搭載されているロケットエンジンは、外観は地球のロケットエンジンとあまり変わらないが、使用されている技術は全く異質のものである。グラドスエンジンと呼ばれ、ベル型のノズルを持ち、液体水素を燃料とする地球型ロケットエンジンと比べて電力の消費が大きいとのこと。高速移動や大きな駆動力を得るために利用され、この爆発的な燃焼力は VMAX システムへの応用にも見ることができた。そして SPT の最大の特徴の一つが、背面部のバックパック乾燥機能により、戦況に応じての適用が可能な点であることが挙げられる。ドトールに宇宙用バックパックを装備、ディマージュと共に出れば、苦もなくひねれましょう。バックパックの乾燥は多機種間でも可能で、地上用、大気圏用、宇宙用、汎用の4タイプのバックパックが存在。これにより、各種 SPT は様々な任務や戦場に対応可能となっている。 SPT のコクピット。 SPT のコクピットは頭部に位置し、透明化それに類するキャノピーを持つため、有視界戦闘が可能。ただし、機種によってはキャノピーの裏側がモニターになっている、完全密閉型のものも存在する。SPT のコクピットの操縦管制は、
統合型コンピューターによって行われている。高性能センサーと状況分析能力を有しており、音声での状況伝達から注意喚起、戦術の提案までも行う。 SPT は音声操縦ができる。つまり所定の手順を踏んだ後、乗り手が進めと言えばコンピューターがそれを理解し実行する。案外簡単なんだな。ただし実践の時はそれだけではダメだ。対応が遅れてしまう。音声入力による機体の操作も可能なため、初心者でも簡単に SPT を動かすことが可能である。また頭部自体が脱出ポッドになっており、緊急時脱出の際はパイロットのマニュアルで行うが、搭載コンピューターの判断により搭乗者の生命危険度が 90% を超えると自動で開始される。なお、頭部のコクピットへは胸部から射出されるワイヤーを使って搭乗する仕組みである。 SPT の武装。 SPT のメイン武装は青い光を放つ自由電子レーザー砲、レーザードライフルである。レーザーの収束率、またパルス周波は真空、大気中、湿度などの環境によってそれぞれ数段階の調整機能を持つ。パイロットが任意にモードを選ぶことができるが、基本的には自動で調整が行われる。エネルギー供給はライフル本体に内蔵されたバッテリーと機体からの直接供給によって行われる仕組み。この他にもマニピュレーター部分に装備する電磁波粉砕装置、ナックルショットがある。原理としては、並列に並べられた電極から放電させ、打撃によるインパクトと同時に目標物を瞬間的に溶解していく。ナックルショットは、一見直接拳を打ちつけているように見えるが、実は接触するかしないかのわずかな隙間を空けているため、物理的なダメージは生じていない。しかし、インパクトの瞬間に電流量は最大となり、その溶解に要する時間は、人間の目ではもはや破壊としか認識できないほどである。VMAX システム。VMAX とは、第2世代 SPT より搭載された特殊事故防衛プログラム及び、それに伴う非常時高速戦闘システムの名称。ええ、VMAX 機能は次期戦略機動兵器の核となるべきものでして、ここ 2,3 年のうちに作られた発展型に試験的に搭載されているのです。もともとは戦域からの緊急離脱を目的に開発された特殊機能である。発動時には機体の前身のスラスターのアフターバーナーが点火し、推進力が最大まで引き上げられ、通常の 3.57 倍の速度での起動が可能となる。また胸部のマグネチックフィールドジェネレーターが始動し、機体周囲に強力な電磁界を形成。さらにはそのフィールド内に LCM パウダーを散布するため、半径 1km 以内に展開する敵機のセンサーを無効化させる。また原理は不明であるが、フィールド内に取り込んだ人間を浮遊させたりすることも可能である。ただし驚異的な機体性能を発揮する反面、膨大なエネルギーを使用するため発熱量が非常に高く、機体に過剰な負荷を強いるため発動時間を制限するリミッターが設けられている。発動終了後、機体は強制的に放熱状態に入るため約10分間は全く身動きが取れない。当然ながら急激な軌道の増加はパイロットの操縦や体にも多大な負担をかけることを考えると、戦闘に用いるよりも本来の緊急離脱の用途の方が理にかなっていると思える。 VMAX には機体内蔵型とバックパックタイプがあり、バックパックタイプはどんな機種にも後付けできるというメリットはあるが、内蔵型と比較して本体との追随性が悪く、その欠点を補う追加装備を必要とするとのこと。また VMAX は推進系に強化剤を加えることで従来より 15% 以上出力を向上させ、機動性能の向上を図ることもでき、これを VMAX レッドパワーと呼ぶ。マルチフォーム。 SPT という高機動兵器からより専門性を持たせて開発された派生機体の一つがマルチフォームである。
マルチフォームは SPT の特徴の一つのバックパック乾燥システムを廃止し専用機としたもの。あらかじめ運用環境を想定し、それに特化した設計がなされており、適正な運用さえすれば SPT 以上の性能を発揮する。中にはソロムコやレーズナーマーク2などの可変型の機体も存在。グラドス軍の地球侵攻時にも極地専用にカスタマイズされた機体が投入されている。テラーストライカー。テラーストライカーの最大の特徴は他の機種とは違う無人機であること。デビット、奴らは無人機だ。出てきたらセンサーを狙え。分かってる。高温や高重力などの有人機には不向きな環境でも安定した作戦遂行が可能。といえば聞こえはいいが、プログラムによる自律動作は AI のような柔軟な状況判断はできず、与えられた目標を追尾、破壊することのみに特化した、いわば殺戮マシーンとして機能した。また、撲滅戦では敵味方区別なく作戦を行う、恐ろしい機体という側面も持つ。エイジたちが月面で遭遇したスカルガンナーや、占領後の地球での治安維持に運用されたターミネーターポリスなどがそれにあたる。以上が、青き流星 SPT レーズナーに登場する人型機動兵器、SPT の詳細である。当チャンネルでは、さまざまなアニメに登場する機体解説動画やキャラクター解説動画をはじめ、比較動画など、自称、楽しい動画が目白押しです。ぜひ興味のある方は動画概要欄にある当チャンネルのリンクから好きな動画を探していただけると嬉しい限りです。最後に、動画作成の励みになりますので、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。それではまた別の動画でお会いしましょう。